陰キャ脱却してあ、ピザ屋。いや、陰ピザ最高。いや、ピザいいよね。ピザってさ、うん。陰キャが食べるやつじゃなく。いや、ああ、リア人やね。一人ピザありか。あ、一人ピザやったことあるしな。はい。あ、やったことあるの。あ、陰キャや。陰キャや。一人ピザありますよ。私やったことないいわ。や、ピザ食べたいよ。別に、ねえ、別にポーティーじゃなくてもピザ食べていいじゃないですか。ああ